F-35 戦闘機は、航空自衛隊でも導入が進められている機体ですが、本国アメリカでは何やら問題が起きているという情報が入ってきました。今回は、この F-35 戦闘機に今何が起きているのか、見ていきたいと思います。心臓といえる F-135 エンジンに深刻な問題があるようで、部品調達も問題視されているとか。日本にも少なからず影響は出てくると思われます。アメリカのロッキード・マーチン社が手掛けている、いわゆる第5世代戦闘機とされる F-35 ライトニング2を採用している国は多く、アメリカのみならず、日本も含む同盟国やそれに準じる国などです。2021年時点では、戦闘機としては、最も商業的に成功した機体と思われます。F-35 ライトニング2には、種類があり、陸上滑走路から運用される空軍仕様の機体が、A 型、強襲揚陸艦やスキージャンプ式発艦方式の空母等で運用される機体が B 型、そして、カタパルトを備えた大型空母で運用される C 型という3機種が存在しています。アメリカの使用例を見ると、空軍が A 型、海兵隊と海軍が B 型、海軍のみが C 型と3機種すべてを使用中ですが、日本での購入数は、MAX A 型105機、B 型42機という予定で、アメリカに次ぐ F-35 ライトニングに、第2位の運用国になるようです。ただし、本国アメリカは当然ながら、他国より、早く、F-35 ライトニング2の配備を進めています。特に、空軍は、2021年、延べ280機以上を保有するほどに、その数を増加させてきたのですが、それに比例するように搭載するエンジンの問題が発生しているようです。F-35 ライトニング2が現在搭載しているエンジンは、アメリカのプラット&ドホイットニー社製のものです。F-35 の A 型と C 型が、F-135PW100 エンジン、B 型が短距離離陸、垂直着陸に対応した F-135PW600 エンジンという2本立てになっているそうです。この F-35 ライトニングという機体自体が次々とリリースされる新バージョンにアップグレードすることで能力を向上させていくという形式を採用しているのですが、直近のブロック4バージョンにはエンジン強化も必須条件になると見られています。というのは、現行の F-135 系統のエンジンでは、供給できる電力が不十分なのです。アメリカ空軍の A 型戦闘機では、前倒しで、次期戦闘機用のアダプティブエンジンへ換装しましたが、他の国やアメリカの B、C 型は、F-135 の強化版で多用することが見込まれているのです。ただし、こういったブロック4バージョンへの対応する前に、既存のアメリカ空軍の A 型 F-135PW100 エンジンには、整備面での深刻な遅れが生じていて、アメリカ空軍の A 型戦闘機の稼働率が低下していると、たびたび指摘されてきたそうです。問題ありとされた数は、アメリカ空軍保有約280機のうち、MAX 約40機分にも、相当するとも言われています。万が一、このままの状態が続いたら、稼働率の低下はますます進行し、アメリカの空軍戦力の維持そのものにも影響を及ぼすのではないか懸念する声があるそうですよ。アメリカ空軍の A 型 F-135PW100 エンジンですが、もともとは2000時間稼働後に、専用工場でのメンテナンスを行う計画になっていました。ですから、配備の時期から逆算して、2020年中盤以降に、大量に受け入れる体制で、工場も準備されていたのです。ただし、専用のメンテナンス工場ではありますが、配置される人材には、経験が必要です。
ド素人に戦闘機のメンテナンスを預けるわけにはいきません。人命も国防もかかっているのですから。当然人材にも訓練してもらって、経験値を積み重ねることで、メンテナンス技術を高めていくことが期待されます。ところが、予想以上の数の A 型 F135PW100 エンジンが殺到したため、対応できる人材育成が追いつかず、大きな遅延が生じてしまったというわけです。A 型 F135PW100 エンジンが予想より早く内部部品の消耗が進んだことに、工場の人員のメンテナンス技術で追いつけない事態に陥ったせいとも考えられています。結果として想定を大きく下回るメンテナンス数になってしまったということでしょう。具体的には2020年中盤で、計画上では年間60機のメンテナンスを行う計画だったのですが、実際はその約4分の1のたった14機しか対応できなかったと言われています。つまり大幅な齟齬が生じる結果になってしまったのでした。もちろんこういった状況に対して、エンジン製造元である、ジョイントオフィスプログラムやプラット&ドホイットニー社も、手をこまねいていたわけではありません。工場の人員を増やし、メンテナンス技術向上に取り組んでいたとみられます。しかし、タイムが悪かったのでしょう。前年2019年末頃から、世界中に新型コロナウイルスが蔓延し、パンデミック状況になりました。感染を避けるため、リモートワークが奨励され、大勢での作業は敬遠される事態になったのです。無論、プラット&ドホイットニー社の工場とて例外ではありません。社員の出勤は減らされることになり、メンテナンス効率化には著しい妨げになってしまったことは言うまでもありません。2021年に入り、コロナウイルスの流行は収まったわけではありませんが、工場の効率化が向上したおかげか、アメリカ以外のオランダやオーストラリア工場が稼働開始したことに助けられたのか、メンテナンス作業はペースアップしたとは言われているようです。プラット&ドホイットニー社によると、2021年には年間約40機のペースで、F135PW100 エンジンのメンテナンスが進むようになり、最悪の事態は終わったということですが、当初の60機に比べれば、まだまだ少ないことは言うまでもありません。とは言うものの、F135PW100 エンジンが、当初想定より、乾燥の激しい砂漠地域や、湿度の高い地域での使用が重なった場合、内部の損耗が、想定2000時間より早く進行するので、既存機体への対策も必須になるらしいです。プラット&ドホイットニー社では、既存機体の F135PW100 エンジンに対策を施すには、2030年前後まで時間を要するという見解を発表しています。この問題が根深いことを改めて主張しているかのようにも思えます。空自は2018年末に青森県三沢基地に A 型の配備を開始したばかりです。ということは F135PW100 エンジンの定期メンテナンスまでにはしばらくの時間的猶予があると考えられますが、今後の動向には注意が必要でしょう。特にブロック4バージョンへのアップデートやプラット&ドホイットニー社の UF135PW100 エンジンへの対策、F135 の強化版への換装などをこれから行うことになるので、その時期には、前述の問題がクリアされていることを期待したいものです。しかし、当のアメリカは、ちょっと違う動きが出ています。
下院から、空軍の A 型の運用経費を、2020年の1機約 8.8 億円から、2028年までに、1機約 4.6 億円に、削減する法案が提出されているのです。この問題がクリアできない場合には、調達機数自体を減らしていこうという動きが出ているというのです。プラット&ド・ホイットニー社は、こうした要求は、到底実現困難と見さしているようです。F-35 ライトニング 2A 型のエンジンをめぐる問題は、そう簡単に収まらないだろうと見るのが、合理的な解釈と言えましょう。2021年時点では、アメリカ空軍が調達を予定している F-35 ライトニング 2A 型は、1200機弱と推測されていますが、空軍も、前述の下院の運用経費低減案に合意しているので、調達機数が減ることは、避けられない可能性が大きいでしょう。近年の兵器開発ですが、F-35 ライトニング2に見られるように、時間経過とともに、メンテナンス経費が膨大に増え続ける傾向が顕著です。この事実が、日本の次期戦闘機開発にも影を落とさないかと、懸念を抱いている向きも多いようです。アメリカ空軍は、すでに第6世代戦闘機の開発を進めています。そのコンセプトは、運用経費上昇を抑えるために、短期間で新型機へとシフトさせるとも見られていますから、その調達への切り替えも考えているからという推理もあります。うがった見方かもしれませんけれど。